久しぶりだな、タルロ。誰かと思ったらてめえか。相変わらず汚い手を使っているな。お前にそんなこと言われる筋合いはねえよ。そうだな。お前がどんな手を使おうと、僕は正々堂々と勝負するだけだからな。ちょうどいい。雑魚続きで退屈してたところだ。元気そうな獲物がいて、ほんの少しだけやる気が出てきた。お前がやる気を出すのは勝手だが、悪いのはお前にはもうここから先レースをするチャンスはない。ほう、言ってる意味がよくわからねえな。言った通りのままだ。ボケんなよ。てめえごときがこの俺に勝てるとでも思ってんのか。勝てるさ。面白え。どれだけ偉くなったか知らねえが、見せてもらおうじゃん。言われるまでもない。この勝負、お前たちの汚い手で悔しい思いをした仲間のためには絶対に負けん。汚い。勝負に汚いも綺麗も、相手の手の内も見抜けねえ間抜けが一人前の口を聞くんじゃねえよ。今のうちに言いたいことを言っておけ。レースが終わればそういう口も聞けなくなる。俺はてめえなんざ鼻から眼中にね、逆に思い知らせてやるぜ。仲間と祖国の名誉にかけてお前を倒す。勝負だ、カルロ。これも勝負だ。悪く思わないでくれ。なんだと？僕の勝ちだ。文句はないな。くそ。反則だけで勝ち上がってこれるほど世界グランプリは甘くなかった。僕はお前の走りの実力も分かっているつもりだ。それほどの力があるのなら、危険を冒してまでアディオダンザを使う必要もあるまい。うるせえ。負けても次は頑張ればいいなんて甘い考えのお前らにとやかく言われる覚えはねえ。俺はそんな気持ちで走っていない。ただ説教なんざ聞きたくもねえ。さっさと先に行っちまいな。そうか。お前にはお前なりの事情があるようだな。分かった、先に行かせてもらう。忘れるな。
てめえを狩るのはこの俺だ。次のグランプリで借りは返す。望むところだ。無理だな。お前はシルバーフォックスの調子はどうだい？悪くないきに。ネイティブさんもパワーアップして今のところ絶好調だぜ。そうか、気のほどのレーサーにそういうセリフを言われると恐ろしい気もするな。へえ、お前にそんなことを言われるとは思ってなかったぜよ。別にお世辞でも抽象でもない。僕は去年のグランプリの時から君の個人能力は高く評価しているつもりだ。そう言ってくれるのはありがたいが、あの時の俺は全然足りなかったぜよ。リーダーの俺がもっとしっかりしていれば、ブーメランズもあんな成績でグランプリを終えることはなかった気に。ここに来たのはチームのためにも俺の実力をさらに上げるためだぜよ。僕と似ているな。え？シルバーフォックスもリーダーの僕が力不足のせいでチームのみんなに悔しい思いをさせてしまった。だから今回こそは僕の優勝を期待してくれている仲間のためにも勝たねばならない。そうか。だが俺もこんなところで負けるわけにはいかないぜよ。俺にもお前と同じように俺の帰りを待ってくれている仲間がいるきに。君の気持ちもわかるが、僕も今回は譲れない。悪いが勝たせてもらう。勝負だ。ああ、負けても恨みっこなしだぜよ。
これも勝負だ。悪く思わないでくれ。完全にやられちまったぜよ。いや、実力は互角だった。僕が一歩油断していれば、先にゴールしたのは君のマシンだったはずだ。これで俺もチームのみんなへの言い訳を考えないといけなくなっちまったぜよ。すまない。別に謝る必要はないぜよ。レースに負けたのは俺の力が足りなかっただけだけに、それに勝ちを譲ってやるのは今回だけだぜよ。お前の実力はよくわかった。今度は俺が勝つ番だぜよ。あ、望むところさ。次のグランプリで待っているよ。俺に勝ったんだけに最後まで負けるなぜよ。任せてくれ。Thank you.